大丈夫。ああ、食べ方はそうか。じっくり食べなさい。それ舐めるの。ペロペロって。そうそう。典型的に野良だね。大丈夫だよ。ゆっくり。そうそうそう。大丈夫だって。何もしないよ。うん。美味しかった。これは糖質控えめのチュールだよ。あ、美味しかった。そうそう、ペロペロでいいのよ。はい。ごちそうさま。